どうもゆらです。さあ日付が変わりまして、お知らせに来ていたこちら。なんとスコアアタックに、あやとり様が登場。なんと今回は初のスコアタで交換できる UZ ランクの妖怪となっております。あやとり様ですよあやとり様。あやとり様といえば、妖怪ウォッチ2の最強の裏ボス妖怪。きっと誰もが一度はあやとり様を友達にできたらなぁと、考えたことがあるのではないでしょうか。それがついに今この瞬間叶うんです。まさに夢のような出来事ですよこれは。きっとあんなに強かった裏ボス妖怪ですから、プニプニでも最強クラスの性能なのでしょう。必殺技が全消しとボーナス玉。スキルが、ボーナス玉の効果アップ。まあまだ実際に使ってみないとわからないですからね。実はめちゃくちゃ強い可能性もあります。やっぱり UZ になったので、必要なポイント数も上がってますね。1万は結構大きいですが、あやとり様と友達になれるなら後悔はありません。おーおー、ついにあやとり様と友達になることができました。本当に夢のようです。9年前妖怪ウォッチ2を遊んでいた僕にも、あやとり様が友達になることを教えてあげたいです。性能見てみましょう。必殺技で作るボーナス玉8個？これは何気に新しいですね。一体どんな感じなんでしょうか。スキルはちょっと前に登場したボーナス玉を消した時に範囲が広がるやつですね。早速実際に使ってみます。ゆらなぎのお部屋。とりあえずイベントマップの敵3体ステージで使ってみます。ボナ玉必殺なので13サイズでは技たまらないっぽいですね。さ。おーおー来世で会いましょうだ。なるほど小さいボナ玉が8個できる感じなんですね。さすがに8個だとすぐボナ玉で盤面が埋まっていきますね。まあまあ今の環境で使えるかと言われるとかなり微妙なところですが、またどこかで使い道が見つかるかもしれないですし、何よりあやとり様が使えるということが一番嬉しいポイントではあるので、性能には目をつむりましょう。スコアタキャラは誰でも時間をかければゲットできるので、そういう理由で性能を抑えられたのかもしれませんね。何度も言いますがあやとり様と友達になれることが本当に素晴らしいことなので OKです。ということで今回は新スコアタボスのあやとり様を使ってみました。いよいよこれで阿弥陀極楽のボスは全員実装されましたが、今後は何の妖怪が出るんですかね。やっぱりだるま師匠とかが出てくれたら個人的には結構熱いです。あやとり様は今日から交換できるので、よければ皆さんもゲットしてみてください。それでは今回は以上です。ご視聴ありがとうございました。今日も見てくれてありがとうございます。高評価、チャンネル登録、Twitter のフォローもよろしくね。